さんこんにちは、電音アーティストの愛子です。2017年10月6日本日もアマチャンネルお届けしたいと思います。本日のお話は満月についてです。さてさて皆様、お月様意識したことありますか？前回にまん丸になるのが満月、そしてそのまん丸になる日が今日なんです。今日の、まあ、正確に言うと3時40分なので、その時間ね、起きてらっしゃる方っていうのは少ないかもしれないんですけれども、こっから48時間っていうのはすごく力が満ち溢れるタイミングです。私がなぜお月様に力を入れ出したかというと、お月様って太陽と違って夜、まあ、雨が降ってなかったら見上げたら結構目で見えやすいものなんです。だからまず分かりやすいんですよね、形がなくなったり増えたりして。で、あと、要は今日満月なんで、満月の時にはこういうことをしてくださいね、あと全部なくなるのが新月なんですけど、新月の時にはこういうことしてくださいね、半月、上限の月って言うんですけどね、その時はこういうことしてください、下限の月の時はこういうこと、こういうことしてください。たったその約1ヶ月なんで4回のタイミングがあって、このサイクルで、動いていただくと、まず何が良くなるか、自分が今ずっとぶら下げてる体の調子が良くなって整ってきます。体の調子が良くなると何になるかというと、私が今天運天運天運って言ってるじゃないですか。この運を、まあ、第一引き寄せやすくなるし、要はそれを感じやすくなるんですね。特に女性はね、まあ、これもどんどんおいおい話していきますけど、お月様のサイクルで動いていただく方が体はより健やかになります。これは間違いないです。で、皆様が天運を受けやすいように、天運を引き寄せやすいように、それを感じやすいようにするために体の調整をしていただきたいということなんですね。今日の満月の時に問題です。何をしていただきたいか、もう見てわかる通りお月様まん丸なんですよ。もうグラスに例えると、水じゃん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 放り込んで、その水が溢れ出すっていうのは、このタイミングが満月です。だから満月っていうのはエネルギーが満ち溢れる時なんです。もうどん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 満月のこの満ち溢れる力で溢れ出させていただくと、普通ね、なんかすごい重たいものを出す時ってしんどいじゃないですか。でもこの溢れ出す力を使って出すから結構楽ちんなんですよね。そしてその嫌なこと溢れさすっていう部分で、今日ちょっと意識していただきたい、6日意識していただきたいのは、皆さんにはプライドがあります。プライドっていろんなものを邪魔するちょっとね、敵みたいに思ってください。で、プライドがいろんな、ね、トラブルを引き起こしたりしますので、ちょっとプライドを捨てるっていうことを意識して、そのプライドによっていろいろな問題が出てきたことをこう一気に吐き出させるようなイメージを今日持ってください。そうするとすぐパワーがボーンと入ってきますので、なんかあらって気がつかない間にいろんなものが改善回避されてるっていうことが起こります。そしてお待ちかね、今日の天運カラーと天運ナンバーのお話なんですけど、今日はブルーです。ブルーでも水色っていう薄い、ブルーではなくて、少しちょっと濃いめのブルーですね。今日私が着てるようなお洋服の色に近いですけど、今日はブルーを意識してください。そして数字は7です。この数字を意識してください。今日の天運カラーはブルー、天運ナンバーは7です。これを意識していただくことによって、毎度言っておりますが、天からも地からも今自分の目の前に起こっている、サインの気づきも、これ全部、拍車がかかっていきますので、その色と数字を意識していただきたいなと思います。それでは皆様、今日もお聞きいただき、見ていただきありがとうございました。明日もアマチャンネルをお届けしますので、ぜひよろしくお願いします。天運アーティスト愛子でした。また明日も見てくださいね。